アテレコ。いや仕事これは。おかしいでしょ。だって聞く？俳優さんに特技演技って聞かないでしょ。失礼しました。例えばこんな商品にでもアテレコができるんです。おーおーやめろよ、止めろよ、止めろよ、もうなんかさあんまり強く逃げないでね、痛いから実は。ではアンジャッシュ小島の爆笑シーンにアテレコしたらどうなるのか。まずはその爆笑シーンをチェック。アンジャッシュの小島さん、間違えろよ。間違えろよっていいね。ちょっとだけ寝ていいですか。ダメだバカ。早いよねやっぱね、レスポンスが。すごく小島さんのね、痛えじゃねえかよ、痛えじゃねえかよ。なるほど、俺小島さんに当てるんだもん。早い早い、痛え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 。嘘でしょ、すごい痛え。これに当てるの、当てない。やっぱり難しいですか。いやだって何も起こってないじゃない。痛え痛え言ってるだけじゃない。小島さん爆笑シーンを集めたので。それでは声優界のプリンスがアンジャッシュ小島を当てれこ。アンジャッシュの小島さん、間違えろよ。何やってんだお前。すごい。ちょっとだけ寝ていいですか。ダメだバカ。あっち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 。痛えじゃねえかよ。ああ痛え痛え、マジで痛え。あ、左足が出ない。すごい、やっぱ難しかった。やっぱいい声だ、面白い、ね、いい声になるとかっこいいですね。そうですね、今も小島さんにもやってほしいですね。本当ツッコミの時にね。そうですね、うん、間違えろじゃなくてね。そうですね、間違えろ。これですよ。これからこれでお願いします。ありがとうございます。